昔、ずっと昔、遠い宇宙の果てから小さな星がこの地球に落ちてきました。落ちたところは海。それっきり星は海の底深くに埋もれてしまいました。それから何万年も経ちました。イルカのリッキーは毎日が楽しくてたまりません。今日も仲間たちと遊びに夢中になって、いつの間にかいつもの海と違うところへ来てしまいました。気がつくと友達は誰もいません。そこは大きな昆布がゆらゆらと揺れるハッセグッドの森と呼ばれている海の森でした。森は暗く魚たちの姿も見えません。